決戦。さ、前回カニカズやったやん。鉄塔がおやお前自分で C とか言ったくせに何喋ってんの。あんなに苦しんでいたのに悪い夢は早く覚みさわ言いたかっただけだ。後悔は C にかぶせんなよ。で、今回の目標は落とし子を倒す。三沢さん関係ね三沢さんは殺す。三沢さんはであらかじめ戦闘しておいた映像がこちらです。ああ、なるほど。カットビング。3分置いたものがこちらです。3分で顔したんかよ。入りたいのと違います。顔がブレンカ。キュウリウホ。誰だてめえは。いやー、にしても気色悪いですな。なんてこと食われた。まだあんのかよ。セクションめこうなったら覚醒してやる。俺のこと終わりだ。ペルソン。でちょ後ろが非常に怖い。今度こそ俺だ死ねよー今回の装備なんということでしょう。あれだけ弾放っておいて一発も減ってますよ。投げたら無限ミニミですしかもケーキさんですね。はい、俺はこの9ミリ関係でそんなとこすごってやってるみたい。あ、はい、1.VT ニュースほらほらさっさと入れろ。あれが自衛隊のパシンパシン落とし声弱らせる。了解。だから9ミリは構え狙えいねえ。いた。ておたまぎではい。くらの方が強いし。全然リラだしない。これあれだね、ミスターさんの魂が入ってんだよ。おい、もういいだろ。ランボー無反動で打ちやがったねこれ。これが三沢さんの魂が。あれこれサボスの魂が入ってるから玉が抜けるとかそんな感じなんだよ。早くしろよ。楽しいんだよこれ。どうだ実みたいだろ。気色はいい顔しやがってよ。さっき二の湯だったら白くなったの。よし行くぜ。100タンクを利用せよ。了解。これは何？急げ発電機急げ。電源を入れる。タンクを利用せよ。来るぞ。うわー荒ぶってらっしゃる。ゲッタン。危ねびっくりした。びっくりした。え。あんな気色悪いもんが近くに行くんだよね。死ぬかと。あれこれ、今年のこれ一発勝ったおしまい。ここか。ここか。メジャーに見えたとすべき場所が。さあ来いよ。それはとりあえずにきたーめり込みタイム。メリメリ美味しいです。急げ急行せい。急げ丸ボタン連打頼む向かなくていいのか。あれ急げ丸ボタン連打。もうそろそろきついぞ。もう死ねる。あおわ当たって今うわ。いや5分も経ってる。こういうこうなったで勝ったなみたいな。うわーいわーんガッツ消えこの後落ちますね。
これさ動画に流したら2回目だよあばしゃっていうか腰が痛かったりなんでこの人ミニミ捨てたんだ。しかも9ミリ期間にそいつは玉切れだ。あれだろ持ってもらえなかったんだ玉切れわざわざ玉切れにしておいてあー今日も逆玉をにか逆にか彼テレビ見たいな。お前誰だ誰と思います。スパイダーマンてってってペッパーもう一度流してるからふざけてるペッパーンとスパイダーマン誰かアクセラレーター持ってこいここにいねえよピキー痛いよ助けてあれカットビング一度見せたんでカットカッツ。お前は知らないだろうが一度見せてるシーンがあるんだよそうそうそう。ほらちょっと怖いシーン流してね。BGM 流してね。全然まあ神風時代の時にな流してんだよこいつが長いクエンドおまけでおいおいまだ5分だぜいやまだ6分かおいおいまだ6分だぜじゃあ安倍さんの釘バットそうそう釘バットやろう。 10発倒すまで10発やる前に倒せない帰れない安倍あー掃除。キュウリ下手くそ。遅っ。おっせえ気づくなんなんだよ。下手くそっていうか結構下手し今ズズって言ったから多分数えただけや崩れ谷方面の逃走です。逃走中うるせえ安倍。クリバットで殴るお前は掘ってるいいんだろ。掘ってるなでなーでなーで握手しろよなんか一瞬構えたこいつ。気持ちいいな気持ち悪いでさ釘バットはまあ動画にさよるとさあれほらくらえしか聞いた情報によると釘バット10発強い10発やんなきゃ倒せないらしいですあ、痛いあ、痛い。撃ったな、2度も撃ったな。一発しか撃ってねえよくらえ。あれだって三沢さん倒してんならじゃあ10発撃てよっていうおお前はこいつで倒したい。お前何持ってんの。あー、なんだパクくらえ。採用権今日だけ2発。採用権あれそうだけおっせえじゃあまだつらい。これは僕が好きに来たから同じにしないでくださいあれそれ金属バットじゃない危ねえ。一応聞いたよ見に行く何さん釘バット。で釘バッ三沢さんを倒す気は今ト。なんくらい。ミササタスキーは力によってボコる。以上。我々回ヨレヨレ世界はだで、2や。オープンのせせ。ボタンがない。このボタンは何かな。バックスイッチフリータドロリー電車ブロリー戦車に乗る。やめろブロリー。このところドロリー寝てやろう。鉄パイプ。すやー鉄パイプとクリバットで帰れるだろあるえ罠引っかかんなよ絶対に引っかかんないよお、それはちょっと受け取っていいのかね。引っ掛けました。丸ボタン連打。ブロリー電車発進中なんです。アムロ行きまーすこいつ動くぞ。こいつ動くぞ。ジオ的な意味で隠しの腕第3の楽しい。腕キュール控えよう。あ、これ第1回目
自由条件1個そうだよもらうで弱い弱いぞこいつ弱いぞ。あこれ自由条件1の方の無産弱すぎだろでも何ももらえないなんか当たってるやつ消し去ってしまう。無産さんの武器もらえないんだよもらっちゃダメなパターンなのお、これは宮田印の早っ。嘘だろマジか。リンチリンチあべ離れられた。なんでリンチリンチあれと2回やるそれ金槌クリバット。クリバットでこれやんまあ小打撃なんだけそうかど。あ、ミサさん仮に金槌あります。狙撃しよ勝った僕の勝ちだ。強そう負けやから。しゃぶりはいいんだよ。あれなんか俺見落とした。まあなあ、そうか。そうかそうか。なんかするだけか。そっか。だからいいや、死んでしまえ。強え狙撃しろよ。だってもう弾頭一発もの全て打ち尽くしてこれ。宮田さんの持っていこう。いや皆さんの持っていいからうって早っ復活すんの。まだ何分10を12分か。眩しいぞ。歌を歌い始め構える金槌目で金づちないの。おいや今だ意味深。銃が出てますけどこれせはめはめかこれ終わりくらいよお前グリバットしてたからでしょあるよ結局一応。構えてるのいつも出待ち状態断る出待ちしてるいるんでしょお兄さん。当たってないなって視界がラブだ視界がラブお帰りください。お帰りください。お帰りください。早くしろよもう14分13秒だぞじゃあ行きますかね。さよなら。楽しかったよ。楽しかったよ。ガラガラガラ。楽しかったよ。それじゃあな。